島県郡山市にあります善養堂山本整骨院の山本と申します。本日も動画をご覧いただき本当にありがとうございます。今日は甘いものを食べると体がだるくなるということについてお話しさせていただきます。なぜ今日この話をするかというと、患者さんの中でですね、先生私甘いものを食べるとすごくその後体がだるくなるんだよねという相談を、受けることがですね、たまたまだとは思うんですけども、ここ数日で2件ありましたのでお話しさせていただきます。これにもちゃんと理由があります。糖分が体の中で分解される際に乳酸ができます。グルコースですね、これ糖分が細かくしていった形のものがグルコースなんですけども、グルコースというのが、ピルビン酸という物質に変わる、その時に乳酸ができます。甘いものをたくさん摂るということは乳酸を作るということにもつながってきますので、気のせいではなくてですね、おそらくその方はそういったところが原因の一つなのではないかなというふうに考えお伝えしてしました。もしですね、心当たりあるような方がいましたら、ぜひですね、鉄分足りてない可能性もありますので、ちょっとご自分の食生活等を 見直していただいて、当てはまる方はちょっと注意していただければと思います。本日も最後までご覧いただき本当にありがとうございます。